災害を経験しないと賢くならないようでは犠牲があまりにも多すぎる。住宅の耐震化だとか、あるいは家具の固定、あるいは地域住民のコミュニティの醸成、たくさんやることあります。どういう行動を取れば自分の命を守ることができるか、あるいはどういう行動を取れば人を巻き込まないかということをですね、しっかりと伝えていくことが大切だろうと。2つの大きな災害を経験をいたしましたので、我々もしっかりとそうしたものを今後に生かしていきたいと思います。